ダメよケイちゃん、そんな風にこすっては。うん、わかった、顔洗うことにする。体の調子はすっかりいいみたいね。そう見えるかしら。なんだか疲れてるみたいな感じかも。ちょっと顔色良くないみたい。そう？きっと起き抜けだからそう見えるのかもしれないわね。顔洗いに行きましょうか。ケイちゃん。あ、うん、行く行く。サクヤさん、おはよう。おはようございます。おはよう。夕べはちゃんと眠れたかい？連中が外で地団駄踏みまくりだったからね。大丈夫よ。うずきさんの結界は霊が通り抜けられない壁をこしらえているようなものだから。壁っていうより電流流した鉄条網か。越えようとしなけりゃ無害だよ。まあ強いて問題があるとすれば、いわゆる換気の悪さだろうね。換気って言っても霊的なものだよ。分かってるよ。本当に大丈夫なのよ。力の流れがないおかげで安定もしているから。ところで、うずきさんはどうしました？私もあんたもついてるし、昼間のうちなら安全だろうって出て行ったよ。つづらちゃんとおばなちゃんは？そういえばまだ見てないね。悪いけどケイ、起こしてきてくれるかい？いいけど、つづらちゃんってなかなか起きない子なんだね。今起きてきたばかりのあんたが言うかい。私穴を声出したりしたのに起きてこなか。なんだい、一世一代の大告白をつづらにも聞いてもらいたかったのかい？
鼻血ですよ、鼻血。お姉さん、鼻血出てますよ。ちり紙、ちり紙。それより、濡れタオルで冷やして毛細血管を収縮させると早く止まりますよ。お台所。ケイちゃん、どうしたの？私がぶつかってしまったんですよ。タオル濡らしてもらえますか？待って、止血なら私の力でできるわ。ケイちゃん、ちょっと見せてくれる？すぐに止まるから、少しだけ我慢して。でも、こんなことでもったいない。あのね、ユメイさん、その、嫌じゃなかったら。ケイちゃんの血を？ついでだし、もう痛くはないし、ユメイさんには苦労かけてるし。いいの？うん。ちょっとばかり目の毒ですよね。そうかい？子供の口の周りについたご飯粒を母親が取り除いたついでに自分の口に入れちまうような感じだろ？私はそんなことされた経験ないですからよくわかりませんけど、やっぱり少々違う趣なのではないでしょうか。こんなにのんびりするのは久しぶりだよ。そうなの？誰も何にもやってないしね。私が町まで買い出しに出たぐらいか。うずきはまだ帰ってないとして、つづらはどこに行ったんだい？元気そうな子だから、おばなちゃんと遊びに行ってるんじゃないかな。水浴びとか。そうね、暑いものね。さくやさんは心配？ちゃんといろんなこと話して、あまり出歩かないようにしてもらった方が良かったかな。うずきさんが帰ってきた時に驚かないように、一人増えたことだけは言っておいたんだけど。それでか。ん？いや、なんでもないよ。
それより今日の夕食はまともなものを食わせてやるからね。食材たっぷり買ってきたもんね。にしてもさくやさんって料理できたんだ。なんだいその不安そうな顔は。なあゆめ、保証してやっておくれ。それはできてのお楽しみということにしておきましょうか。私がさくやさんの手料理をごちそうになってからもう随分と経ったもの。そうだね。しかしじっとしてても熱いものは熱いし汗は出てくるもんだね。夏は内風呂がないと大変だよね。内風呂か。今日も温泉に行くの？さてどうしたものか。夜に出歩くのは避けた方がいいようだし、何度も出向くのは時間と燃料の無駄だしね。ガスが通ってたらお風呂も沸かせたんだろうけどね。通っててもずっと放置してたガス釜に火を入れる晩湯は持ち合わせてないよ。爆発なんかされたらたまったものじゃない。じゃあやっぱり温泉行くしかないね。ちょいとお待ち。なあゆめ、前に使ってた風呂って新しいのに変えるときに捨てちまったんだっけ？五右衛門風呂のことでしたら蔵にしまったままだと思いますけど。そのお風呂ってあの大きい茹で釜？そうさ、あれならガスが通ってなくても炊けるからね。ちょっとできない体験だろ。確かにね、友達には自慢できると思うよ。すでに入る気満々って顔だね。よし。ここから町まで何往復もするのは面倒だし、夜に出歩くのは避けた方がいいみたいだし、ちょいと引っ張り出してこようかね。つもりかい？だってわからないよ。夕べのうずきさんだって急だったんだし。そんな客塩まいて追い返せばいいんだよ。もう。ゆめさん、向こうはさくやさんに任せて一緒にお掃除しよう。けいちゃん、お掃除は私がやっておくから。さくやさんを手伝ってあげて。でも私は家から出られないから私の代わりにね。あ、わかった。ゆめさんの代わりにさくやさんのこと手伝うよ。
懐かしくも古臭いものばっかりだよ。あんたはあれの使い方なんて知らないだろ。あれは恵美子さんの趣味でね。私も作ってもらったことあるし、あんたの産着もお手製だったんだよ。さて、何かを見ては懐かしがってちゃちっとも前へは進めないね。早いところ釜を見つけて。ケイ、ちょっとケイ！